あちこちそちどち、今日はどっち。いつも世界の山チャンネルありがとう。山崎がメッセージ、あちあち山にそうスリーツーワン、あちこちそちどち、今日はどこがあちあち、心を止め外飛び出せ、行く先々であちあち、あちこちそちどち、今日もまずも俺あちあち、みんな騒げよあちあち、誰にも消せないこの気持ち、さあ生きていますか楽しんでますか、生きてるなら勝ったんだ、正直者だ勝ったんだ、初詣でやってるよ、暑い中だと仕事も遊びも全部 YO!